ホームページをご覧いただきありがとうございます。久保田自動車板金塗装工場フロントの久保田智人です。久保田自動車板金塗装工場のサービスの久保田健吾です。当社は甲府市にあります。自動車の傷、へこみ、修理を行う専門店です。小さな傷の補修から全塗装までお気軽にご相談くださいませ。もちろんご相談だけでも構いません。私たちがご対応させていただきます。